ご視聴ありがとうございます。今回は、ついに終焉を迎える、中小私鉄の路線のご紹介です。会社の創業にも関わる路線の歴史と今、そして迫る未来を、綺麗な 4K 映像と一緒に解説します。私が今乗っているのは、阪急宝塚線の下り列車です。この路線は、大阪を起点とする阪急電鉄の三大幹線の一つで、大阪北部に広がる系統の主軸です。私がこれから向かうのが、この列車の終点、宝塚駅の6つ手前、川西能勢口駅です。ここでグループの能勢電鉄、略して能勢電の路線に乗り換え、妙見口駅を目指します。大阪梅田から21分、川西能勢口駅に到着です。ホーム3つ、線路5本の大規模な駅で、阪急と能勢電が共同使用しています。この駅の周りは住宅が多いですが、能勢電の路線に入ると車窓には山が増え、山岳路線の様相です。一方、このまま終点というわけではありません。乗り換えてから16分、山下駅で線路が分岐です。そう、この駅で2度目の乗り換えです。乗り換え時間が短くて済むようにダイヤが設定されているものの、2回の乗り換えによって、両数は8両から4両、そして2両に減り、乗客もぐんと少なくなります。この編成の車内には沿線の名所などが掲出され、中吊り広告もありません。そしてここから先は単線区間も目立ちます。乗り換えてから8分、大阪梅田からトータル51分で終点の妙見口駅に到着です。2本ある線路のうちメインで使われているのは向かって左側で、さらに左にあるホームは基本的に使われていないなど、設備は余り気味です。ダイヤの都合上、乗ってきた列車は速攻で折り返します。列車を降りた乗客は数人ほど、のどかな空気が漂います。列車は日中でも10分間隔と、雰囲気の割には多いですが、この駅は無人駅です。乗降客数は1日1000人を切っており、この20年で3分の1に減っています。そしてこの駅の正面にあるのが、今回ご紹介する路線の乗り場につながる道路です。そう、ここから 1.5 キロ歩きます。路線バスは本数が少なく、今回はタイミングが合いません。ちなみに、この道を途中で左に曲がって進むと、阪急能勢電でかつて活躍した車両の一部が保存されているのに出くわすことができます。少し大きな道路に合流した後、右に曲がった先に、その路線の乗り場があります。乗り場の建物の後ろにそびえる線路は、見るからに急勾配。今回ご紹介するのは、普通の鉄道ではありません。ここから先に伸びるケーブルカー、その名も、妙見の森ケーブルです。駅舎の中へと入ります。左手にはベンチがあります。運転間隔は20分で、平日と休日では始発終電の時刻が違います。一方、混雑時には10分間隔になるそうです。改札内に入ります。1両だけの車両はケーブルカーではよくあるタイプで、内部が階段状になっています。勾配に止まっている車両のはずですが、奥まで進むのは意外と楽。勾配が一番急なところに合わせて設計されているので、勾配が比較的緩い黒川駅などでは、床面が逆に下り坂になるのです。上り階段なのにそれほど辛くないのは、それが理由です。乗客用のドア2カ所が外から閉められた後、係員が乗り込みます。運転台は車体の半分程度の幅しかないので、隣に座ってかぶりつくことができる、親切な設計です。出発です。お待たせしました。本日は妙見の森ケーブルをご利用いただきましてありがとうございます。まだまだ先は長いですが、この辺りでこの路線の全体像とその成り立ちをご紹介します。妙見の森ケーブルは、妙見口駅から 1.5 キロ離れた黒川駅とケーブル三条駅までを結ぶ全長およそ600メートルの路線。それぞれの標高は237メートルと460メートルで、高低差は223メートルにも及びます。傾斜はおおむね上に行くほど急になり、平均20度で最高23度あります。そしてケーブル三条から200メートル余りの場所にはリフト乗り場があります。このリフトも全長およそ600メートルで、傾斜は平均8度と少し緩やかです。ケーブルとリフトはそれぞれ片道400円、全部往復すると1600円かかります。これらの路線は北極星信仰の聖地である日蓮宗、
能勢妙見山のアクセスのために作られたものです。そして今回乗った能勢電もまた、能勢妙見山への参拝客輸送が大きな目的でした。今では日生中央駅に至る路線がメインルートですが、山下日生中央間はニュータウン開発の関係で1978年に開業した区間です。妙見口駅の開業は1923年で、路線名を見れば会社のルーツはこちらにあるのがよくわかります。ケーブルカーを敷設する計画はかねてからあり、競合していた複数の申請をまとめた後、1922年、大正11年には運営会社が設立され、免許も下りました。1925年に開業したケーブルカーは、今のケーブルカーと同じ場所にあった下部線と上部線から構成されていました。上部線は844メートルと、今のリフトより長く、両者の駅はすぐ近くにあったようです。なお、空白になっている場所をつなぐ鉄道の免許が1924年に下りたものの、資金難などで実現せず、免許は37年に失効しています。上部線と下部線は年間37万人を輸送したものの、戦時中に不要不急線とみなされ、1944年に廃止。資材は供出され、翌年には会社も解散してしまいました。戦後にはケーブルカー復活の動きが高まり、免許も下りたものの、能勢電を資金難が襲い、工事は延期を繰り返します。一時は免許取り消しになりかけたものの、1959年、阪急の前身である京阪神急行電鉄の出資を受けたことで、着工のめどがつきました。当初は全部ケーブルカーとする計画でしたが、コスト削減のために上部線はリフトに変更され、1960年8月に今の路線が復活しました。なお、上部線の資材は、56年に開通した静岡県の十国峠ケーブルカーに転用され、今も1925年の製造当時のまま使われています。一方、能勢電の鉄道路線も、1960年代から変化が続きます。開業当時は今よりカーブが多かったのですが、阪急から譲り受けた大型車両の導入などに合わせて改良を続け、沿線の開発が進んだことと合わせ、通勤通学輸送の比重が増していきました。今では平日のラッシュ時間帯などに、阪急宝塚線へ直通する速達列車、日生エクスプレスが運行され、通勤通学輸送に活躍しています。能勢電が京阪神急行電鉄の子会社になったのは、1961年のことです。路線の中間地点で、対向車両とすれ違います。一般的なケーブルカーと同じく、このケーブルカーも2両1組です。ワイヤーの両端に車両を取り付けることで、エネルギーを節約できます。ケーブルカーの行き違い箇所では、一般の鉄道のポイントのような設備はありません。外側のレールに乗る車輪に出っ張りがあり、これでレールに沿って進みます。逆の車輪は平らで幅も広く、ケーブルを通すためのレールの隙間をスルスルと越えていきます。ちなみに、私が乗っているのが1号車、微笑み号で、対向車両が2号車、ときめき号です。どちらも阪急電鉄の子会社だったアルナ工機が製造した車両で、定員は50人です。なお、このケーブルカーのレールの間隔、期間は 1435 ミリです。これは標準機と呼ばれ、国内では能勢電や阪急を含む多くの事業者で採用されていますが、ケーブルカーで採用されているのは、ここを除けば、機器類を転用した十国峠ケーブルカーだけです。傾斜がどんどんきつくなり、黒川駅から5分で、ケーブル三条駅に到着です。ケーブルカーの運転は車内ではなく、ケーブル三条駅にある操作盤で行っています。車両を降ります。黒川駅に比べ、ホーム全体の傾斜がきついのにお気づきでしょうか。そしてここから200メートル余り離れた、ふれあい広場に向かいます。ここもなかなかの急坂ですが、頑張って進みます。視界が開けたところに、リフトの乗り場のうち、下に位置するふれあい広場駅があります。なお、リフトは鉄道ではありませんが、この動画では駅と呼びます。乗り場には展望台が併設されているほか、周りにはバーベキュー場などもあります。ケーブルカーとリフト、バーベキュー場などの運営は、妙見の森関連事業として、能勢電の事業の一つになっています。能勢電とケーブルカー、リフトが乗り放題のフリー切符もあり、阪急の路線が対象のバージョンもあるので、大阪梅田駅からでもお得に利用できます。ちなみに阪急を含むバージョンは、大人1600円。普通に切符を買うと、総額2820円なので、
往復するだけで元が取れます。リフトに乗ります。この日のリフトの営業時間は16時20分まで。これは乗車が締め切られる時間で、ギリギリ最後の乗車です。リフトの速さは秒速 80cm。146台の半機がゆっくりと動きます。妙見山駅までは片道12分かかり、向こうに着いてからでは下りのリフトには乗れません。ただし、遠回りながら道路もあるので、頑張れば戻ってこられます。夏真っ盛りなので、花などは少ないものの、リフトは四季折々の景色を PR しており、春には桜も咲くそうです。沿線の景色を眺めながら、ゆっくりと上を目指します。終点に到着です。この駅の横にも展望台があり、大阪市中心部をはるか遠くに望めます。左に見える大きなビルが、大阪湾岸エリアのビルのようですが、案内板を取るのを忘れてしまい、名前がわかりません。ご存知の方はコメント欄にどうぞ。一方、能勢妙見山へは、ここからもう少し歩く必要があります。ルートの途中には、国内有数のブナの群落があり、自然をいっぱいに楽しめます。ただしこのケーブルカー、そしてリフトは、先が長くありません。6月23日、能勢電は、ケーブルカーとリフト、そしてバーベキュー場などを含む、妙見の森事業全体の終了を決定しました。これらの事業は収益性が高くなく、経営の負担になっていたのです。1960年にケーブルカーとリフトが開業したことで、能勢電は戦前に能勢妙見山に参拝していた人たちの需要を取り込めると考えていたようですが、現実にはそうはならず、利用者数は戦前の半分から3分の1程度に落ち込んでいました。大阪梅田からは電車を2回乗り継ぎ、上り坂を10分以上歩き、ケーブルカーとリフトの乗り継ぎも時間がかかります。なお、バスの本数はこちら。休日は朝と夕方が20分間隔で、ケーブルカーとの乗り継ぎが重視されているようです。そして一見するとスルーしそうになりますが、土曜日はすべて運休です。かつて運行されていた京都交通のバスは2003年に廃止され、阪急バスが能勢町の補助を受けて運行しています。この路線も来年春の減便や廃止が検討されているそうです。以前は日中に川西能勢口から妙見口まで直通する列車があり、もう少し乗り継ぎの便が良かったのですが、ケーブルカーの駅までをつなぐ路線の計画が頓挫したこともあり、構造的な課題が消えなかったのが悔やまれます。広場やバーベキュー施設、足湯を新たに作り、イベントを開催するなど、様々な営業施策を講じていたものの、安定した集客につながることはなく、妙見の森事業の収入も減少傾向が続き、施設の維持が難しくなっていたのです。かつてふれあい広場の横には、シグナス森林鉄道というミニ鉄道がありました。ここベガ駅と数百メートル離れたアルタイル駅を結ぶもので、機関は15インチ、381ミリという狭さでした。途中にある急勾配を通るため、歯車を使ったラック式を採用しているのが特徴でした。なお、シグナスは白鳥座のことで、ベガとアルタイルは白鳥座のデネブと共に夏の大三角を構成する星です。施設の老朽化によって保守費用が増え、それが重荷になったことから、去年2月に営業終了が発表されました。前年11月から点検のため運休になっており、12月からは冬季運休期間に入ったため、さよなら運転も行われませんでした。残っているのはベガ駅の近くの線路の一部だけで、それより先はベンチが並び、さらに先では隣の道と同化。レールの土台の一部が残っているだけで、アルタイル駅の痕跡は看板のみになりました。この路線がなくなったことで、ラック式を使った乗り物は、国内では2つだけになりました。そして去年から、毎週水曜と木曜が妙見の森全体の定休日になり、ケーブルカーやリフトも丸ごと止まっていました。利用客の減少が続く中、1960年製の車両や施設の更新費用がかさむこともあり、妙見の森事業そのものが終了することになったのです。これにより、国内の標準機のケーブルカーは、十国峠ケーブルカーだけになります。また、ケーブル三条駅は兵庫県で最も東にある駅で、これが廃止になることで、兵庫県最東端の駅は、阪急神戸線の園田駅に交代します。廃止予定は来年の6月24日。ただし、これは届け出日から1年後の日付としているだけで、この日付自体に必ずしも意味はありません。
以前別の動画でご紹介した上野動物園モノレールのように、すでに運行休止になっている路線でも、1年後の日付で届けられています。運行終了日を前倒しすることは可能で、プレスリリースにもそのことが記載されています。のせ電としては、冬季休業に入るタイミングで、事業を終了させたいと考えている可能性もあります。最後の日まで安全に、人々に愛される乗り物であってほしいですね。ご視聴ありがとうございました。